それではよかったらどうぞ。あ、遊びに行くかしら。行ってらっしゃい。いらっしゃい。さあ、ではご一行いたしましょうか。皆様ようこそ東京ディズニーランドへ。私どもはウェルカムフラワーバンドでございます。そして私がバンドマスターのサンフラワーです。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。さあ、では皆さん準備はよろしいですか。リリー、はい、カメラオッケー、マーガレット、オッケー、はい、オッケーですね。気になりましたよね私見ておりますよ、ちゃんと。こんにちは。こんにちは。シャイボールですね。ちょっとわかりました。かわいらしいですね。楽しみね。さあ、では参りますよ。ミュージックスタート。365日あなたを告げる魔法の国なのさ。ララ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 ラ、どこでも見守っているよ。ファンタジーランドに、エッジアドベンチャーランドに、ビルビリア、ウェスタンランドに、サボテン、ウェスターカントリーに、レコーわたしどもはウェルカムフラワーバンドでございます。まず2つ素晴らしいお花たちを皆様にご紹介いたします。さて皆さん、ここ東京ディズニーランドでは一年中たくさんの花がさまざまなところで咲いているんですよ。そこで私たちは季節と花の音楽に乗せて素敵なお花たちのことを楽しくご紹介いたしましょう。それでは早速、パークの花咲く一年間を一緒に巡っていきましょう。まず最初は心弾むきらめく春。ファンタジーランドでは、デイジーの花が咲きます。デイジーは黄色い光を浴びて花が咲くんですよ。暖かい春にいっぱいですね。そしてもう一つ、シンデレラ城の周りで咲くのはチューリップ。チューリップはまさに愛の花なんです。ピンクは愛のもらえ、赤は告白。色によって素敵な花言葉があるんですよ。皆さん、太陽が輝く夏です。アルベンチャーランドに咲いているのはアイリーカス。暑い日差しの中で愛知県に新しい花を咲かせます。そしてコロナとで咲いているのがベゴニア。ユニークな花から愛らしい花ですね。さらに夏にはパクチューにたくさんのバラが溢れています。キャッチノルシューのそばで咲いているバラにはディズニーランドローズと呼ばれているんですよ。まさに名前にふさわしい花屋さんなのですね。そしてシュミリコ、あ、ルーターのシュミリコは赤くて可愛いチーズの実をつけます。さらにファンタジーランドは綺麗な傷のポピュラリーが見られるんですよ。さあ、秋をポップに渡してもらおう。最後はロマンティックな冬です。なんてもパークでは様々なお花たちが咲いているのを皆さんご存知でしょうか。冬の代表的な花といえばコロラドで咲いているシキラメンです。薄い木に花を咲かせていることからハニカミなんていう花言葉もあるんですよ。とっても可愛らしいですね。ピンクや白、赤など冬のパークを鮮やかに彩り、皆さんを楽しみにくれることでしょう。いかがだったでしょうか。それはこの後はいろいろなお花たちが咲いています。ぜひ素敵なお花たちを探してみてくださいね。それでは今日は素敵な花を集めるスーパーというのを皆さんにお願いします。
パークで咲いているお花たちのダンスを踊っていきましょう。手拍子をしたらお花のポーズです。ポーズは4つ。まずはホローランドで咲いているシクラメンです。綺麗に花を咲かせましょう。次はファンタジーランドで咲いているセラニウム、花を大きく広げます。シンデレラ城のフィオラは可愛く咲かせていきましょう。クルスタウンのパンジーは元気に咲かせます。さあ、まずはシクラメンから。はい、はい、シクラメン、ピオラです。はい、ピオラ、お素晴らしい。パンチパンチ、もう一度シクラメンから。ガンガイシクラメン、お素晴らしいです。よし、パンチよしよ。はい、ピオラ、さあ最後パンチです。パンチ、素晴らしいですね。では次は、このように笑顔のお花のポーズ、次は進んでいきます。バギー、バギー、笑顔のお花を満開にしていきましょう。さあ、皆さんの待ちにはもう一度進んでいただきますよ。さあ、覚えてますか？行きましょう。さあ、はい、進んで、バギー、バギー、さあ、バギー、バギー、バギー、さあ、では、行きますよ。さあ、はい、ピオラ、最後は笑顔のお花のポーズをみんなでしていきますよ。せーの、あ、いいの、ありがとうございました。少々私タイミングがずれてしまいましたね。皆さんご心ありがとうございます。さあ、トゥモローランドのシクラメン、そしてファンタジーランドのセラニウム、シンデレラ城のビオラに、トゥーンタウンのパンジー、今パークで咲いているお花たちです。ぜひ皆さんで探してみてくださいね。さあ、それでは最後は皆様が一日楽しい一日でございますよ。最後は私たちの歌でお見送りをさせていただきます。365日、願いが叶う魔法の国なのさ。笑顔のお花満開、いってらっしゃい。